皆さん、こんばんは、マーティーン。では、飲み屋空母、石浦さんです。岡山県ソング紹介します。やっぱり有名なのは、桃太郎ですね。よく歌われましたね、はい。中国地方の子守唄。あとは、瀬戸の花嫁。歌いましたね。ありましたね。瀬戸は、日暮れて、夕波ごなみ。おなじみですね、はい。あとは、野風像、山陽道、倉敷川、下津井節、和州山、あとは、白尾線、酔い体操、あとはまあ、倉敷の女、喝采、千秋直美によく歌っている曲ですね、はい。倉敷一人ラブ、あとは、下津井おたき、まだかな橋、などいろいろあります。桃太郎は、でおなじみの歌、これ、桃太郎さん、桃太郎さん、お腰につけたきびだんご、これ2種類あるそうですね、実は歌。驚いたそうです。異なるとは違います。やはりヒーローは桃太郎ですね。はい。以上です。バイバイ。